多分必要だよ。大丈夫？したらちょっといい。そうなんですよ。で中に入ってます。茶色いの私目もあるよ、私が。
あら、マジで？来たよね。なんてこと。雨？来たよね。来た。やめてよ。いや、みんな知ってるし。傘さしてでもやるぞ、私は。違うか。なんてこと。しないでしょ。だよ。うん。髪がいてきてこそ大丈あ、本当だ。ちょっと来てるね。傘あるもんね。夫。ある。傘はあるよ。巻き濡れないところに移動しなきゃ。閉めた方じゃないですか。タープのあそこ閉めて来たかい。ありえないんだけど。入ってきた？ありえない。
たいた。座ってれば。あ、携帯今ポケットだから私もいい撮影して。でもくれることないからいいんじゃない？怒られた。けいちゃん綺麗。